はい、これから焚き火に行ってきます。装備はこんな感じ。はい。はい、焚き木です。これで北地ですね。で、今小さい木を作ってます。ここに火を火打ち打ちでつけて、これから火を起こしていきます。はい、火が起きました。はい、火がなんとか起きました。いた。よし。これでマッチ作れる。やった。火花が散った。私の作戦成功だ。よかった。これで焚き火で火を灯せば何回もできる。はい、では焼き芋を投入します。よいしょ。そこに乗せるのか。よいしょ。焦げ目を入れて。はい、焼き芋ができました。美味しいですね。これをナイフで切って薄くスライスして食べてます。こんなにうまいの種って。じゃああげる。はい。周りの種の形に。はい、マシュマロです。自分で取って。わ、焦げちゃった。食べてみます。でもグミみたいで美味しいよ。美味しい。なんかやってみよう。いい感じ。ああ、火がついた。うわ。いただきます。本当？オッケー。わざと。さあ、美味しくなるかな。お、ちょっとプツプツってなってきた。焦がしたのを食べるとクリームがいっぱい出てくる。こんな風に。ああ、いいね。こんな風に。よし、じゃあ食べてみます。美味しい。